皆さんこんにちは、サンクチュアリ出版の山口です。山やってくれてるかなということで、なんとですね、今週もですね、斉藤美優奈さんにお越しいただいてお話を伺えることになりました。ラッキーということで、今日も始めていきたいと思います。奇抜な人の頭の中覗き放題、どうぞよろしくお願いします。あ、よろしくお願いします。2週連続ですか？イエーイ、2週連続。斉藤美優奈です、お願いします。今日は娘のソロです。そうですね、もうよろしくお願いいたします。はい、お願いします。美優奈さんね、奇抜ですねとか言われることありますか？あ、よくありますね。あー、どういうポイントだと思われます、そういうところは？まあなんか私の場合はやっぱ容姿もまず派手じゃないですか。いや、かわいい。容姿も派手だし、やっぱ話してることとかもやっぱちょっとぶっ飛んでるとか、発想とか、うんうん、ところも言われますし、うん、まあやっぱ私、その、まあ元ハロプロだったりとか、その、まあ実家がちょっと変わってたりとかするので、はい、あんまもう普通なところがないよねって感じで言われますね。確かにね。奇抜といえばって感じでございますから。そうですね、まあレアキャラって言われますね、奇抜ですね。本当にご縁ありがとうございます。いや、こちらこそです。ありがとうございます。今日はあれですか、ジャグジーじゃないですね。あ、今日はジャグジーじゃなくて、その、うん、ちょっと家がいっぱいあるので。すごいお部屋がいろいろね。コンセプトによってなんか用途別にちょっと家とかある感じですね。今日はなんか、この後ろがでカフェとか、うんうんうん、レンタルスペースみたいな感じでできて、ね、すごい。セミナーとかもここでできたりとかして。いや、できちゃう、できちゃう。そうですね、そう、今ちょっとここ3密状態なので使えないので、ちょっと私が、うんうんうん、はい、独占状態で一人で使ってます。いや、いいわ。はい、先週のお話もサイコパスなお父様と一緒に出て。あ、そうです、すごいサイコパス。いや、めちゃくちゃなんか突っ込んだ話聞いちゃったなと思って。あ、いえいえ、もうまだ全然続編も出せます。いや、すげえ。なんでぜひ皆さん、前回の見ていただいてない方はね、下に貼っときますので、ご覧いただいたらと思います。はい、お願いします。あれ絶対でもみんな真似すると思うんですよ。お父さんと娘さんとかで撮る YouTube とか。あー、そっか、確かに確かに。先駆者ですよ、絶対そういう YouTuber 出てくると思います。確かにそう、だからやっぱ両方キャラが立ってないと難しいですよね。父も娘も。そうですね、そうですね、うちちょっと両方キャラ濃い。すごいよ、その辺皆さん研究してもらってね、 YouTuber の人。はい、さて今日お話しいただけるのはもう美優奈さんのもう得意中の得意というか、もう一番相談多い恋愛のことですね。そうです、もうウィズコロナ、アフターコロナによって、うん、まあ、恋愛はどう変化していくのかっていうテーマをモテていくとかね、そういうことをずっと考えてきたんですけど、うん、そのことについてお話できればなと思って。よろしくお願いします。お願いします。やっぱ違ってきますよね。いや、やっぱ違ってきますね。もう何が一番違うかって、うん、モテる男の人とかって、うん、やっぱ男の人の本能的にこう自分の遺伝子を複数の女性にばらまきたいっていうのあったじゃないですか。はい、はい、あ、いいですよ、もう全然わかってますから、もう女性みんなわかってます。大丈夫です。大丈夫ですか？で、だから既存のもうすでにそのゲットした女の人よりも新しい女の人の方がやっぱり魅力を感じたりとかする瞬間ってあったりするじゃないですか、男の人。いや、ありますね、もう。だからどんどん新規行きたい、どんどん新規行きたいっていうモードだったんですけど、うんうんうん、今ってやっぱりその新規の女の人を口説くっていうのも濃厚接触になっちゃうので。あ、ダメですよね。わかんないわけじゃないですか、今日会ったばっかりの人が、うん、前日とかその前に誰と接触してたとか、要はそのウイルス持ってるかもしれないんですよ。はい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 。ということで、その私の周りのハイスペ男性とかほぼ新規の女の人に遊ばなくなったんですよね。あら、今まで新規の女の人を彼に言ってたのが、うん、そうだから、その、まあ、そこがやっぱ一番違うなと思っていて、うんうんうん、やっぱ既存の女の人、今すごく強い既存彼女が、うん、もうボーナスステージにいるというか。ボーナスステージ、うん、お待たせいたしました。はい、なんかその心理的に新しい女の人ってやっぱ生きづらいですよね。もともとなんか2年くらい前から知ってる女の人の方が家呼びやすいみたいな、なんか安心感ありません？あります、あります。そう、行ったことあるしなっていうね。そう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 、なんかお互いのその素性も知れてるし、なんとなくこうその人が持ってる清潔感だったりとかモラルとか、うん、それとかもなんかなんとなくこう把握できてるじゃないですか、うん、既存の人たちって。これ好感度下げても言いたいんですけど、あの子だったら大丈夫的なこう感じ、はい、ありますよね。っていう子いるんじゃないかな。いや、絶対ありますよね、うんうん、そう、あの子だったら安心だろうなとかって、うん、いるいる、人間的にも、うん、あとやっぱりなんかその感染しやすい場所ってその特定されてきてるじゃないですか、うん、そうですね、その夜のお店とかだったりとか、うんうんうん、
まあ、だからそういうところに出入りしてなさそうとか、あーそうですね、そういう人脈がなさそうとか、はいはいはい、まあ、そういったことでもやっぱり強いのかなっていうふうに思ったりします。結構いろいろ考えるんだな。でもこれまでは既存女性に属してた人たちっていうのは新しい部分見せないととか、どちらかというと不利だったんですけど、うんうん、今その収束までどのくらい時間かかるのかっていうのは分かんないんですけど、治療薬がこう世に出回って、まあ、全国のお医者さんとか薬局で買えたりとかするというレベルにこう行ったらもう無理ですけど、まあ、それまでまあやっぱ時間かかると思うんで、それまでの間は既存の女の人がこうブームっていうかだし、復縁も空前の復縁ブームなんですよ。復縁もチャンスあり。いや、チャンスありますよ。おー、だって寂しいじゃないですか、自粛してるって。人肌恋しくなるし、やっぱ欲もあるし、はい、ってなった時に元カノとかから、うん、元気って大丈夫みたいな、体調大丈夫とか連絡来たら、うんうんうん、安心しちゃいますよね。いや、あのね、皆さん、うちのサンクチュアリのイベントも女性向けの復縁したいっていうテーマのセミナーが大人気なんですよ、はい、いや、ほんとそうですね。私もやっぱやってと思いますね。多いんですね、復縁をしたいなって思ってもらって。やっぱ女性の悩み、まあでも男女ともにあると思いますね、復縁は。やっぱ、あ、男女ともにある。やっぱ失った時に気づくんじゃないですかね、大切さ。なるほどね。今の状況で言うと復縁もチャンスということで、はい、だってその新規リスクですからね、新規の女の人はやっぱ、うん、今までは当日その出会った女の人を家に持って帰るとかっていうのをやってたけど、それできないですから、うんうんうん、すでに自分が知っているこうカードの中から女の人をこう選んで、しかも そのそんなに複数ではなくて1人とか2人くらいの選び方すると思うんですよね。あ、なるほど。だからその少人数、複数行ってた男の人も少人数と濃い関係をっていう、うんうんうん、安心安全信頼ができるみたいな、はあ、なるほど、関係を築くようになるので、おうおうおう、まあ、だから元カノとかっていうのは結構チャンスですよね。これはもうもしかしたらそこでガッとこうもう捕まえれちゃうってことも、いや全然あると思いますし、私フォロワーさん女性がほとんどなんですけど、ええ、元彼からすごい LINE 来るとかみんな言ってますもん。これ見てるあの視聴者の方も復縁したいなと思ってる方いると思う。いや、だからもう 今がチャンス、治療薬ができるまでの期間だから。本当だな。これまずどうしたらいいですか、既存の方はとか復縁したいなと思ってる人は。いや、まずその体調を伺う LINE とかして、おすすめしているのは、うんうんうん、LINE ギフトってあるじゃないですか。 LINE ギフトにスタバチケットあるんですよ。はいはい、500円とかのスタバとか、うん、そのまあ、コンビニとかでもいいんですけど、まあ、スタバが分かりやすいから。今もう営業してますかね、都内とか。うん、始まってますね、時短で。あ、じゃあそのスタバギフトを500円分課金して送金するに置くんですよ。そしたらありがとうってくるじゃないですか。いますね。そう、ありがとうって来て、元気とかって言って、うん、スタバ再開したねみたいな、体調大丈夫とかって言って、うわ、で自粛どうとか言って、今度ご飯作りに行こっかみたいな。もしくは作ったもの持ってくよ、ちょっと近くに行くことになったからみたいな。もう一気にきっかけできますね。それで、まあ、これなんか3つの技を使ったんですけど。お、3つの技入ってる。あの、女の人の体をデリバリーします。はいはい、スタバで課金します。あとウーバーイーツですね。確かに確かに、ね、ご飯持ってくよみたいな、こう3つのサービスをこう駆使する。効率いいですね。断る理由なくないですか。うん、嬉しい。そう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 、まあ、500円ぐらいだったらお金使えますもんね、どんなにお金なくても、うんうん、断る人いないんじゃないかな。だから超絶都合がいいっていうか、全てのサービスを無料でするぐらいの感じの。で家に行くと、でそれで、うん、そのあまり長いせず、はい、すぐ帰ると。え、あ、帰っちゃう。いや、すぐ帰ってくれる女の人って便利でよくないですか。もうめちゃくちゃ、もうそれ助かるんでしょうね、きっと。いや、だからそのえ、もう帰っちゃうのぐらいの感じの方がいいと思いますね。長いされるとうざいなってなるけど。ちょっと視聴者の皆さん、これめっちゃいいよ。しかももうそのセットのサービス、いや、良すぎる。だって今ってそういうその風俗店とかも行けないし。そうですよね。背を運んで、食を運んで、スタバチケットで課金って、ですぐ帰る。欲しいもん全部揃ってますよ。そうです、そうです、そうです。すごいこと考えましたね。いや、 やっぱ結構世の中の流行ってるビジネスと同じようなことすれば、大体その人の生活の中に入れるから、彼の。いや、めちゃくちゃ生活の中に入ってますよね。そう、もう自然な感じで入り込んで、定期的にそういうのを週1くらいでやって、うん、定期的に週1か週2くらいでさっと帰る。で、掃除とかもちょっとやって帰る。掃除とかもやって、そこに掃除やると家事代行サービス入りますからね。
ミューナさんもビジネス力っていうかビジネス IQ 超高いですね。ありがとうございます。本とかねめっちゃ読まれてますしね。そうですね、もうサンクチャリさんの本も読んでます。ありがとうございます。すごいそれ。まあだからやっぱいかに付加価値をこうつけていくかじゃないですか、うん、もうそもそもなんか復元したいって言ってる人たちって自分のイメージとかすごい悪くなってるはずなんですよ。だから嫌いになられて復元してるからやっぱそのイメージ払拭しなきゃいけないから、うん、絶対ブランディング変えていかないと、自分の新しいビジネスにしていかないといけないから。もう恋愛イコールビジネスみたいな。いやもうなんかほぼそうですよね。あ、まあ、ただ好きプラス一緒にいて役立つとか。なるほどね。そしてお父様とのミューナチャンネルで紹介されてた、はい、まあ、この前ちょっとお金の話っていうことで最新動画されてたんで、チャンスっていうこのコロナの状況、あ、ビジネスチャンス、うん、ビジネスもそうですし、はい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 、ビジネスもね、チャンスっていうことでしたので、まあ、そうですよね、うん、発想次第で、はい、恋愛も下克上というか、もう大チャンスでございます。いや、本当そう思いますね。うんうんうん、うん、まあだから、その今までのやっぱ常識は新規が強かったけど、やっぱ既存の方が強くなるっていうのは、うん、もうないので、多分こういう緊急事態だからこそ、うんうん、起きることになるじゃないですか、うんうん、だからコロナになってから伸びるビジネスがあるように、はいはい、うんうん、コロナになったからこそ売れる女の人がいると思うんですよね。なるほどね、はい、もう寂しいなとか、うん、おとなしくしてよとか悩んでね、こうシクシクしてたりとか、そんなことやってる場合じゃないですよ。やっぱサービスデリバリーできる強いですよね。強い。でちょっとずつね、今あの規制緩和になってきてるのでね、こっからアクションを起こす人と起こさない人で変わってくると。変わってきますね。コロナでそのライバルがいる時の勝ち方とか他にも結構ありますね、いろいろ。おお、あるある。ちょっと一本にまとまりますか。うん、いや、行ってみましょう行ってみましょう。まだ行けますよ。なんかさっきの地方の話すると面白いかなと思って。あ、ぜひお願いします、お願いします。私知り合いの男の人がいるんですけど、あの1番手の女の人と2番手の女の人がいて、うんうん、あの2番手と一緒に自粛同棲してるらしいんですよ、今都内で。2番手といる。いや、なんか結構そういう人って多いんじゃないかなと思ってて、表に出てないだけで、やっぱもうこのこういう状況だからこそ女の人が複数いたら、まあ近くにいる人ととりあえず今をしのごうみたいな感じで一緒にいて、なんかそれで仲が深まったりとかすることもあるのかなみたいな。なるほどね。そうするとそのセフレだった女性が結構逆転できるのかなみたいなところはちょっと考えたりもしていて、やっぱ近所にいるってすごいチャンスじゃない。はいはいはい、そうですよ。あとのあのこれ誰か言ってましたけど、公共交通機関に乗らない、うん、電車バスとか利用しないので。あ、そうですね。そんな感染リスクもないじゃないですか。うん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 、うん、多分好きな人優先っていうより、やっぱその近場優先っていう感じにはやっぱなってくると思うんですよね。なるほどね。彼の近所に住んでる女性ってまあ圧倒的有利っていうか、まあ、一緒に散歩しないってその誘ったりとかもできるし。ああ、そうですよね。じゃあ地方とか郊外とかに実家があったとして、うんうんうん、帰った女子に勝ち目ないのかって言ったら、そうでもないなと思っていて、近場女子大体勝てますっていう話じゃないですか今の。はいはい、今ね、地方女子の勝ち方ってあるなと思ってて。地方女子の勝ち方。そうです、やることがあるんですけど、まず実家を大掃除するんですよ。実家を大掃除して、実家を掃除、いらないものがいっぱいあるはずなのでそれ全部捨てると。で部屋を1個用意しますと。でステップに、そこに強い Wi-Fi、電波強い Wi-Fi を契約して入れると。強いやつね。で、ステップ3、移動が解禁になった時に、彼を呼ぶと。うち住んでいいよって。うわー。で、この、私東京にいなかった間、うんうん、あの、実家きれいにしといて、リモートワークできるような家にしといたからって言うんですよ。なるほどね。もう環境整ってるから、リモートワークできるよ。うちの実家来ていいよって言うんですよ。で、東京の人って多分もう、うん、東京の家って大体狭いじゃないですか、どの家も。そうですね。多分、ものすごい広い家に住んでる人以外はすごい肩身の狭い生活してると思う、ね。うんうんうん。外にも出られないし。うん、で、もう地方移住したいっていう欲求とかもあるはずなの。あー、聞きますね。でも、きっかけがないじゃないですか。で、そこに移動が解禁になった時に、地方に家持ってる、しかもリモートできる家持ってる女の人がポンって現れて、うち使っていいよって言ったら、ちょっと一度見に来ないって言って誘ったら、うん、でちょっと自然に癒されようよとかして地方で。あ、そうですよね。地方のちょっとね、田舎の方とか。で、それで家見せるんですよ。家の内見させて、はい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 、結婚決めますよ多分ね、バチッと。で家もあるバチッと。でその別にここに住んでもいいし東京にいてもいいしっていう。うわー、それ2拠点いいな。地方東京の2拠点生活できますよ。デュアル。そう、これ結婚クロージング使えません？めっちゃ使える。いや結婚クロージングって結構難しいんですよね。さすがになんか俺の家まで用意してくれたら結婚しなきゃなるじゃないですか。これ彼氏彼女の状態いけないなってなるじゃないですか。
なるな、あ、すげえそれ。みうなさん、まさかお家がすごい片付いてますけれども。いや、家片付いてますよいや、私別にそれを狙ってやったわけじゃないんですけど、うんうんうん、私片付けながら、うん、あ、これなんかその気になったらできるなって思いましたすごい悪い話していいですか。押して。要はどんどん内見させればいいじゃないですかそうですよ、わかります。で、1人目決まんなくても1人目、2人目さ、で、だそのどんどんその内だから不動産屋かなみたいな地方に住んでる女の人ってやっぱり地方には出会いないとか、東京の人と会いたいとかっていう風になったとしたら、うん、アプリってでもその全国使えるので、その東京のその良さげな人アプリで、でちょっと地方住んでるんですけど、うんうん、今度地方で遊びましょうよって言ってリフレッシュしましょうよって言ってクロージング地方で。なるほどだから行くんじゃなくて呼ぶわけですね。そう、呼ぶで、あの呼んだら多分ね今来るんですよ地方に。これ呼ぶって発想あったかな。じゃ今までは絶対なかったんですよ。ないですよね。今までは地方から東京に行くっていう発想しかなかったんですけど、廃墟のような東京っていうか、はいはいはい、バイオハザード状態の東京とかも、うん、多分東京出たいっていう欲求とか、地方の方がもう本当自由度高いんで、うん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 、やっぱ地方移住したいとか、うん、多分そういう欲とか、やっぱ自然があるところで暮らしたいよねとか、これからの働き方リモートがやっぱ残っていくんでしょとかっていう話とかあるじゃないですか。うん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 、まあ、だからリモートワークできる家持ってる女強いっすよね。うわ強いそれ。わあいいな、うん、だってそうですよね、こう人間らしさに立ち返っていくっていう話ですから、アフターコロナ。いや本当そうですよ。超いいそれ、やってください。地方の方やってください。空前の戸建てブーム来るのかなと思って。うわまた出た一つ戸建てブーム。だからうち建築屋の娘なんで、私。そうっすよね。いやもう建築業界すごいお金の匂いしてます今そのうち会社されるんじゃないですか、うん、5つあるとおっしゃってました、うん、元様。やる、私はちょっとチャラチャラ生きてますけどいやいや全然やばい、面白いわ。ちょっとこの辺ぐらいにしとかないと、もう有料にした方がいいっすよ、はい、こっから先は。そうですね。あーめっちゃ、じゃあ地方に男の人を引っ張りたい女の人に向けてコンサルするので、私のツイッターに DM くださいそっから許します。超入りそう。うん、個人コンサルしますので。これやった方がいいわ絶対。ね、いいよね。うん、いや、あの来るから今だったら。もうお待たせしました。今まで皆さんね、いやちょっと不利だなと思ってた既存女子の皆さん、うん、チャンス。いや地方にね、地方に土地持ってるとかも結構強いですよ。戦闘力、戦闘力が半端ない。東京住まいじゃ勝てねえぞそれは。出ない勝てない。東京はもうちょっと町としての魅力がちょっとみんなね感じなくなってきてるから。やばい、ワクワクしてきた。 DM お待ちしております。 DM お待ちしてます。ぜひよろしくお願いします。そんでいろいろ下に貼っときますので。どうもありがとうございます。皆さんのフォローぜひ、もう面白くなってくるぞこれ。よろしくお願いします。今日もありがとうございます。ちょっとまた次回もどうぞよろしくお願いします。ぜひまた新しいコンテンツができたらその度に発表しますのでうわいいね、もういいですか逆にぜひお願いします。で皆さん、みうなチャンネルもぜひ登録お願いします。ぜひフォローしてください。登録お願いします。ありがとうございます。ありがとうございました。頑張りましょう。頑張りましょう皆さん頑張ってありがとうございました。